焼きだら。で待って、でも本当にこれさ、空の旅めっちゃ長いけどさ、死ぬの悔しいっていうさ、エゴ。でも死んでもどうせ最後に稲ちゃん、君は。稲ちゃん、何？なんすか？稲ちゃん見て。何？チャンクがね。そうなんだよね、ね。何やってんのゆず。稲ちゃんどうぞ。ありがとう。今？だって私の荷物が稲ちゃんの燃料だらけだよ。ごめんね。なんかさ、すごい可愛いね。下向いてる。ゆずいつも下向いてるよね、こういう時。下向いてないし。